待っててくれたの？お手洗いに行くと、空は洗濯機の上でよく待ってます。なかなかパパっ子なんですね。ありがとう、空。空くん、お顔見せて。色素メラノーマも大丈夫そうだね、空。すごい子だ。大好きだよ、空。ねえねえ。ねえねえ、しまい。おいしいだって、ママ。ママ、ハワイルドだね。かっこいいね。